今回のビリヤードがある川口湖駅に到着しました。富士山がバックに、川口湖駅に来るともう富士山は間近ですね。それではビリヤード行ってきます。これから遊覧船であっぱれしていきます。太鼓があります。ビリヤードをやっています。今回のビリヤード川口湖ホテルさんに到着しました。なんと湖真隣でめちゃくちゃ綺麗な場所です。そして今ここから見えないですか、富士山も部屋から見えるということでかなり楽しみです。この川口湖ホテルさんはどんなビリヤードテーブルがあるのか、早速行ってきます。かわいいホテルですね。そしてここまで全部川口湖ホテルさんです。
ライブラリースペースです。藤井さんの絵など本屋たくさんあります。陛下も泊まられたことがあるみたいで、食器がいっぱい飾っています。びっくりです。今日泊まるお部屋がなんと316、僕の誕生日でした。超楽しみです。川口ホテルさん、ありがとうございます。同級室に行ってきます。ボールをもらって上に、さあ、まだ場所が分からないんですが、こっち展望台があります。そしてなんと今しらっとビリヤードテーブルが、すごいいい感じのビリヤードテーブルがちらっとここから見えます。なんて書いてあるんだ、バールームか。これはバールームですかね。オープン。え、めちゃくちゃ綺麗じゃないこれ。では早速ビリヤードルームに入っていきたいと思います。おお、すげえ、なにこれ。うわー、これもなんかビリヤードテーブルより他の方が気になってしまうんですけど、なにこれ、やってみたいな。そしてすごい、なにこの空間。え、ちょっとビリヤードテーブルそっちの気になってしまって申し訳ないんですけど、すごいですね。もうダーツボード、バーカウンター、これは何でしたっけ、このサッカー、このサッカーの名前忘れてしまったんですけど、いろいろ遊ぶものが置いてあって、そしてこちらがメインのビリヤードテーブルです。ではビリヤードテーブル見ていきたいと思います。まずはボールを開けていきましょう。カウンターでいただいた、あ、でもアラミスのボールですね。あ、綺麗。綺麗ですね。いいです、これ。そして、穴の大きさ。どれぐらいなのか。ででん。お、二つ。余裕で入りそうですね。二つ入る。そして、ブランジック。ブランジックのこれなんだ？ちょっと、ブランジックのね、1とか2とか分かんないんですけど、調べてみます。そしてこちらがハウス級になります。ハウス級が、タップがついてないのが2本。そしてタップついてるのが2本ですね。良さそうかな。チョークありました。奥深くないですね。チョーク新しくない？メーカーはちょっと旧ソウルっていう。韓国っぽいけど、チョーク、今までのビリヤードで一番奥が深くないかもしれない。最近開けたのかもしれないですね。ハウス級も、5本、いや違う、リストがあるんで4種類。いやー、でもいいですね。すごい。ゴールドスターの級スタンドがあって。このビリヤードテーブルも、なんかこの空間に羅車の色が合ってますよね。そしてこっちからのダーツボードもあり、すごいなこの空間。なんか見た目もコンディションもすごい良さそうな気はするんですけど、果たして今回はこのビリヤードテーブル、あ、ブランジックゴールドスター書いてあった、
1986年ですね。さあ、このビリヤードテーブルで何回目でマス割りが出るのか、かなり気分が上がる空間なので、一発マス割り成功を目指してやっていきたいと思います。こんにちは、ひちかライトです。やってきましたビリヤード。今回は川口湖駅近くにある川口湖ホテルさんの、このとてもとてもクラシックでレトロで、もう一度はこんな場所でビリヤードしてみたいという空間で、ビリヤードマス割りチャレンジやっていきたいと思います。これ今この部屋がほぼ個室状態になっていて、他のお客様もいらっしゃらないということなので、マスクはしないでやっていきます。通常はまあ1時間で料金かかる時もあるんですけど、まあ期間によってはかからないこともあるみたいなので、今日は僕はかからず、このビリヤードを一人で貸し切りで堪能させていただこうと思います。はい、今回の球はこちらで、今先ほどねちょっと球を転がして水平を見て、まあ結構いい感じにまっすぐです。最近ね、ビリヤードのコンディションが難しいところが多かったので、なんかいいコンディションだとちょっと気持ちも上がって早くマス割り出したくなりますね。そして今回はこの川口ホテルさんの浴衣でやっていきたいと思います。では今回のマス割りは何回で出すことができるのか、やっていきたいと思います。はい、では早速マス割りやっていきたいと思います。まずボールを出して、まあ、こっちにねボールは返ってくるんですけど、すべてボールはあっちからブレイクしてやっていきます。ここで今よれ大丈夫ちょっと気になっちゃうところではありますが、さあちょっとだけ暗くは感じますね。なんかおしゃれな空間って結構暗いじゃないですか。なんでボールが少し見づらい気はするんですけど、ただラシャがベージュなんで端がすごい見えづらいってことはないかな。こっちに置こう。ではでは、記念すべき川口湖ホテルさんでのビリヤードチャレンジ、1回で出したいな。1回で出したい空間だ。ではいきます。なんか入って、ノーイン、一発目ノーインでした。では2回目ノーインだったんで、ブレイク位置を変更します。どう？お、1個入って、なんとエースで、どう？ボールの色が分かんない。これが2番だ。2番、6番、8番、そして2球コンビができてるじゃん。2球コンビ行きたいな、すげえ行きたい2番通ってないからすげえ行きたい。そんなことしたらマス割りにはならなくなっちゃうですけど、よし、このラックは捨ててコンビ行こう。もう決めたい。え、決まんないしコンビを外すという、ちょっと暗さにまだ慣れてないかもしれないです。先ほどは信じられないコンビを外してしまったんですが。お、振り返りました。そして1番。あ、3番抜いてほしいな。2番、4番。ちょっと色見づらいかもしれないんでね。いや、今、歩いて分かったんですけど、台の高さが全然違います。こっちがすごい台が低くて、ここ一番台高いです。ただ、それにしては水平はすごいちゃんと取れてる気はしますね。なんで全然こことそこの景色は違うんですけど、そんなことはさておき。うわぁ、1-3コンビか。1-3コンビスタートか。1通ってればこれめちゃくちゃ良かったですよね。よし、コンビスタート。真剣に、慎重に。次、
って欲しかったな。なんか一番見づらいな。ベージュって一番見づらいですね。さあ、コーナーバンク。クッションがどうか。このコーナーバンク決まれば大チャンス。どう？ナイス。あ、ミスでしょ。もったいないな。そんなに転がるか。2番。いやフロップでもいい。さあ、4回目です。よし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 、6番入って1番見えないか。2番これか。とりあえず次のことを考えよう。1番左下コーナー、惜しいな。ミス。では5回目。ノーイン。さあ、1個入って1番、8番、4番、2番です。1番つきづらいけど、1から2に出ればだいぶチャンスありますね。さあ、ちょっと浴衣でね、なかなか上に行きづらいですが、ひねりたいけど、みこしがわかんないな。さあ、1個入った。そして1番いいんじゃない。うわ、薄い。さあ、10回目、2桁いってしまいました。なかなかチャンスが来ないですね。いいブレイクじゃない。当たりは、はい、起動。むずいです。2番です。1番2番です。ただ1、2クリアすれば、これ1サイズ狙って読めなければ。頼むよ。どう？ちょっと待って、ナイス、完璧完璧。2、3、4、7、8、これ5分かりますからね。これはマス割りしたいよ。ここ出さないと。10回目2桁ちょうどでマス割りを出さないと。玉沢割りはセーブです。スクラッチが怖い。床の高さが違うからちょっと逆に怖いですね。これも弱くいくの嫌だな。弱くいって曲がるのが嫌だな。ちょっと強くいってワンクッションでこっちでもいっか。そうしよう。いや、クッションの跳ね方とかも全然いい状態ですね。
ちょっと読める気がするけど、まだどっちにどう読めるかがあんまり分かってないんですよね。さあ、4から5、ここしっかり出したい。弱いか。さあ、ちょっと、うわぁ、振りがやばいな。ちょっと引いてこの辺か。いやぁ、これじゃ7から8むずいな。引けるのか。ちょっとこのチョークのノリがいいのか悪いのか分かってないんで、急にすごい怖い。ちょっと曲がってるんで、そのラシャドの曲がってるのを、ちょっとどっち方向に向けられるか大事。ナイス。だけど、しょうがない。これで、7入れて、回して8番いければ、ここ大事、超大事。あまり冷えないんで、スクラッチの可能性まであるけど、しないでしょ。ここか。いいんじゃない？完璧だよ。あ、ちょっとクッション早いやん。完璧です。え、ちょっとクッション晴れたな、この辺。晴れたけど、ラインが完璧すぎて。よし！これはまっすぐ引けば。急に攻めてね。あ、でも最後でいっか。基本は最後でいっか、ストップして。引くのは冒険すぎるわ。最後にしよう。いや、それ最後はちょっとちぎりすぎかな。ちゃんと引くか。引いて、9にポジションしよう。うん、引くべきだった。さあ、ビリヤードマス割りチャレンジ。in 川口湖ホテルさん。ゲームボール。ちょっとね、ラシャの、ラシャじゃないよ。ここだね、ここ。体を止めて。マス割り、何回目だ？11回目か。マス割り、成功できました。では、このまま、2連マスチャレンジ、やっていきます。2連マスチャレンジ。何連マスできるのか。まずブレイク入って、本当に入って。富士山の力を、この壁の絵からもらおう。どう？なんか、8番頑張って。8番頑張って。入んないか。マス割りは1回で終了です。はい。マス割り2連マスはならなかったですが、ただかなり早くマス割りを出すことができました。コンディションが良かったですね。ちょっとよれたりはするんですけど、まあ、クッションの状態も良いし、もうチョークもタップもすごいつきやすくて、マス割り早めに出て、ほんと久々に安心しました。今回は川口湖ホテルさんでこのビリヤードマス割りチャレンジやらせていただきました。この川口湖ホテルさん、あの貸切プランも多分あると思うんですよね。で、ここの貸切すればこのビリヤードの空間でなんかイベントとか、まあすごいビリヤード場の仲間たちで来てバーで飲んでビリヤード楽しんでいろいろできると思うので、ちょっといつかはそういう楽しみ方をしてみたいなと思います。そして本当にこの空間が素晴らしすぎるので、まあ、今回20分ぐらいでマス割り出てしまったので、もう少しビリヤードを楽しんで、もう久々にこの安心してビリヤードチャレンジ終わった後にビリヤードを楽しんで帰りたいと思います。またいろんなビリヤードに行ってマス割りをチャレンジしていきたいと思いますので、もしよければ高評価とチャンネル登録していただけると嬉しいです。このビリヤードいいよっていうものがあったらコメント欄なので教えてください。では次のビリヤードはどこに行くのかお楽しみです。本日もご視聴ありがとうございました。